はい、皆さんこんにちは、本若堂の下川です。私は、現役のセラピストさん、またはこれからね、セラピストとして夢を見ている人たちを応援しております。まあ、たくさんの施術方法がね、世の中にはたくさんありますけども、自分は何をするべきなのか迷っておられるんではないですか。迷ってないですか。私たちは、筋肉をほぐすんです。硬くなった筋肉をほぐします。まあ、たくさん、施術方法っていうのはね、こういう仕事をしてたらいろんなことを耳にするわけですよ。で、あとね、うちの店にも DM が月2回ほど必ずどっからか送られてきます。ね、この施術ならば2分で肩こりすっきりとかね、10分の施術で1万円をもらえるとかね、そういうなんかすごい劇的なタイトルで送られてくるわけなんでね、まあちょっとなんか興味湧くようなね、こといろいろ書いてるわけですよ。まあ別にね、それを否定してるわけじゃないんですけども、まあ実際でもそういうのね、そうなったら本当に大繁盛ですね。ウハウハですよね、そういうのあったらね。まあでも私はですね、その筋肉をほぐすね、この指一つで筋肉をほぐすっていうのをもう15年やっております。それを試行錯誤しながらやっと今にたどり着きましたね。やっぱりほぐすっていう作業でもね、すごく奥が深いですね。で、皆さんもみもみもみってね、家でもしますよね。家でもするし、セラピストさんはじめ最初の方はもうとにかくこうやってるのかもしれないですよね。まあそれっていうのは本当にスタートラインですね。そこから、ね、いろんなことを勉強して、いろんなことを経験積んで、でいろんなね、ちょっとした技術なんですけども、それの積み重ねでもうガチガチの人でもね、怖がらずに、ほぐせるようになります。皆さんはね、セラピストの皆さんはどんなお客さんが来られても怖くないですか？例えばこう苦手なタイプのお客さんとかいらっしゃらないですか？やっぱそういうね、一つでも苦手なタイプのお客さんがいらっしゃったら、それはまだまだですね、こう改善する余地はたくさんあると思います。まあほぐす作業でもね、もう突き詰めればね、その先にはね、やっぱりすごい世界がありますよ。楽しいです。もうどんな人が来ても怖くないです。もうガチガチの大きなね、男性の方とかね、これでも全然怖くないです。もう人間の体っていうのは一緒ですから。それよりもね、やっぱりね、もうほんまにおばちゃんとかの方の方が硬かったりするんですよ。硬さで言うたらね、ほんまに硬いです。もうびくともしません。これ筋肉骨わからんぐらいですよね。でもそれがね、そんなグイグイこっち汗垂らしてねーって押さなくても、ちゃんとした技術知識があればしっかりとほぐれてってね、さっきまでなんかもうコーンって叩いたらコーンって音鳴りそうな方やったのが、それがね、もう柔らかくなってくるわけですよ。揺すったら揺れるようになるんですよ、ふにゃふにゃってね。ですんでね、皆さんもいろんな情報ある中、こうね、ちょっと気になるとは思うんですけど、周りの他の施術とかもね、一つのこと、筋肉をほぐすっていう作業をね、もう突き詰めてみてください。よく例えられるのが井戸ですよね。井戸でもこうね、同じところをズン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 掘り下げていきますよね。ずっと掘り下げていって水脈があるんです。それにぶち当たったら水がブワーッと湧いてきますよね。それと一緒です。ですんでね、もう筋肉をほぐす作業というのも
あのすごく奥深いんですよ。でまあ行く先はねやっぱりね目標としてほしいのがやっぱりなるべく短時間で、硬い筋肉をほぐせて短時間でね、でその間もお客様がねものすごく心地いい気持ちいい気持ちよく施術を受けれて、それでもって施術する私たちもう疲れずにですね楽しく施術できるようになったら、これは最高だと思いますね。そしたらもうどんなお客様が来られようが全く怖くはないです。皆さんこれを目指しませんか。まあぜひあのほぐすっと作業にほぐすっていう作業にですね、こう向上心を持っておられる方、またはね肩こりの人たちを救いたい助けたいと思っておられる方、ぜひ、私のところですね、ガチガチ専門ほぐし術講座ぜひ受けてみてください。そちらでお待ちしています。はい、それでは以上です。